式はアリスです。モモヨだ。今回はこの洞窟の姫様と一緒に過去動画を見ていきます。洞窟者は俺じゃなくてミスマルってやつだぞ。まあいいわ、順番に見ていきましょう。これが一番最初のワールド改造動画。いつアップロードしたんだ？2020年の12月1日ね。俺はまだ生まれてないな。編集の仕方が若々しいね。今もそんな変わらんだろ。どうやって難易度を固定してるんだ？ワールドセッティングスのこことここを1に変えるの。簡単だな。そうね、この時期の動画はマイクラ自体の機能を紹介しているだけだよ。コアスト爆発する TNT か。タンブルのステージでもあるな。そうだね、あれと同じだよ。チップスなんて出てきたぞ。編集が楽しいと思えてきた頃だったからね。今はどうなんだ？これはどうやんだ？ TNT のダメージ値1のブロックだよ。どうやって設置したんだ？ブロックスのタグ編集だよ。一段のビーコンで再生能力、なんかしょぼいな。そうなんだよね、ビーコンに元からある効果しか付与できないからね。もっといろんな効果が付与できたらよかったんだがな。字幕読みにくいな。そうだね、無理やり写真を背景に使ったからね。やり方は？プライマリーとセカンダリーの数値を変えるだけだよ。何に変えるんだ？効果の ID だよ。ビーコンに元からある効果限定だけどね。ポーション効果なしで金ハート、別にポーションでよくないか？そうだね、概要欄には使い道とか考えんなって書いてるわ。この頃はゆっくりを使っていなかったんだな。サボってただけだよ。編集楽しいんじゃなかったのか？これはどうやんだ？プレイヤーのアブソープションアマウントを好きな値に変えるだけ。 ID 見えてたぞ、いいのか？オンラインやらないからいいのよ。なんだよこれ、ひどいサムネだな。この時期こういうサムネの動画が多かったのよ。100日サバイバルみたいなのか。影響受けやすいんだな。で、別に動画を見てたわけじゃないわ、いいサムネと思っただけよ。いいサムネなのに動画をクリックしなかったんだな。それにしてもこれすごいラグくなるそうだな。そうだよ、とっても危険。どうやんだ？チェンジオンユースのレイディアスを変えるのよ。こってでかくないか？詳しいことはこの動画で解説してるわ。おめえの解説動画わかりにくいよ、ごめんね。別のモブのアイテムドロップか。これは実用的だな。そうだね、実際この敵は私の RPG ワールドに登場するよ。 RPG、やる人はいたのか？この話はやめましょ、私が悪かったわ。そうか、じゃあこれはどうやんだ？簡単だよ、モブに、デスルートテーブル、マインクラフト、エンティティスシープのストリングタグをつけるんだよ。羊以外のモブもいけるか？もちろんだよ、モブ以外に自然生成チェストの中身もいけるよ。雲の高さ変更か。とある方がキリとして使えそうって考えてくれたわ。なるほどな。実はこの動画でポップキャットを使ってるの。ポップキャット、最近猫ミームで使われてるな。概要欄にはポップキャット日本で流行するかなと書いているわ。流行してよかったな、もう戻っていいぞ。元はうるさいだけの猫だったのに。あんまりそういうこと言うなよ。そうだね、やり方は？ CRF エディターでマップオプションスのクラウドヘイトに雲の位置を入力するだけだよ。待ってくれ、そんな項目ないんだが。右クリックでアットニューから追加してね。おい、なんか増殖してんぞ。落下中のブロック静止か。なんでタイトルがハテナなんだ？わからないわ、いいタイトルが思いつかなかったのかも。これは偶然の発見だったの。ブロックの置けないエリアに砂を落としたらどうなるかな。そう思ってやってみたわけだな。そう、そしたらフェンスに落とした時と同じ状態になったわけ。ワールドが重くなるとか言われるやつだな。この発見は後のブロック系動画の講師になったわ。というと？落下中のブロックの種類を変更できることが判明したんだよ。ブロックの置けないエリアはどうやって作ったんだ？この動画で解説してるよ。この解説はギリわかるな。でも動画内で Wii U の動画もう上げないって言ってるんだが。パーティクルなのかエフェクトなのかはっきりしろ。エフェクトはポーション効果のことだね。じゃあサムネ間違ってんじゃねえか。そうだね、なんか色濃くないか。これはミニゲームで買った時のを再現しようとしたんだよ。微妙に違うな、この村人よく飛び跳ねるな。そうなんだよね、ブロックの置けないエリアの上のモブはジャンプするんだよね。やり方は？好きなパーティクルを設定したエリアエフェクトクラウドを乗せるだけだよ。なんか聞くとしょぼいな。そうだね、これのせいでプレイヤー見つけられないからね。ダメダメじゃねえか。効果が上書き？お前は何を言ってるんだ。これは実際にその状況に合わないとわからないと思うわ。どういうことなんだ？スピードプラス 0.1 の効果がついたブーツを履いてスピードプラス 0.2 の棒を持ったらどうなるかな。 0.3 だけ足が速くなるんじゃねえのか。それがね、当時のほとんどのワールドでは 0.2 しか反映されなかったわ。ブーツの効果はどこ行ったんだ？後から持った棒の効果のみが反映されるようになったの。それを回避したんだな。
そういうこと。GUID でそれぞれの効果を識別してあげる必要があったの。地味だけど大事な内容だったな。実際そんなもんだよ。画質のせいで肝心の効果の説明文が読めないけどな。これもどういうことなんだ。このサトウキビはコードじゃないと出せないアイテムだったの。なぜなんだ。このサトウキビと ID が同じだからだよ。じゃあ戻るってのは。ワールドを開き直すとこのサトウキビになってしまうの。それを戻らないようにしたんだな。アイテムを数値 ID で保存している植木鉢やエンダーマンに格納したのよ。他にも開き直すと戻るアイテムがいくつかあったね。ニューカーだと。嘘だよ。え、この動画はタイトル詐欺なのか。大体そんなところかもね。おめえそれはよくねえな。ごめんね。でもちゃんと破壊できてるじゃねえか。ウィザーの頭見えたでしょ。じゃあウィザーが破壊してるってわけか。そういうこと。トンの上に索敵範囲をゼロにしたウィザーを乗せたよ。トンじゃなくて豚だろ。なんで豚の上に乗せる必要があったんだ。人参で動かせそうだったのと、叩いた時にのみ破壊して欲しかったからだよ。この動画が詐欺なのか俺にはわからねえな。間違いなく詐欺動画だよ。流行りのコードに影響されて再現しただけだし。影響受けすぎだろ。ウィザーが回るだけ。それだけだよ。どうやったんだ。見て、これがウィザーの固有タグだよ。種類多いな。でしょ。これのスポーニングフレーム数をとんでもない数にしたの。どうしてそんなことしたんだ。ウィザーが定期的に発射する青いスカルを止めたかったのよ。そうか。今回はここまでだよ。次回はあるのか。いつもみたいに失踪するんじゃねえのか。必ず作るよ。続きはネザーゲートでテレポートする動画からだね。今回の動画はどう。感想ある。二つ言わせてもらうと、喋るだけで視聴者はつまらなくないか。ほぼ自慢にしか聞こえない。この動画の趣旨は過去動画の種明かしだよ。でもこんな7分超えの喋るだけの動画、俺だったら見てらんないぜ。時間の無駄なのは間違いないね。そういう視聴者を突き放す発言は良くないな。ごめんなさい。ここまで見てくださってありがとうございます。自慢にしか聞こえないのはどうなんだ。正直 WiiU のマイクラのワールド改造というあまりに絞られすぎた領域での技術だから自慢するに値しないと思ってるわ。視聴者がそう捉えるとは限らないぞ。それもわかってるわ。次回もよろしくね。おう。